はい、こんにちは。スワクタカと申します。今回はですね、こちら購入品紹介動画ということで、メルカリで買った商品をこちらでね、紹介していきます。よろしくお願いします。さて、まだまあ揃ってないんですけどね、言っとくけど。あ、見込まれた。はい。じゃあまずはこっちからいこう。はい。うん。まずはこれからで、これも入ってセロテープはないか。よし。と、はい、まずはこっちから。で、暴走魔法陣のシークレット2枚です。いや、2枚セットって言ってたからやっただけで、3枚目買いますよ。3枚目だけど。あー、てか最初から光っといてくれよ、暴走魔法陣。ずーっとノーマルだったもんな。なんでノーマルだったんだというしか言いようがないわ。いつなった光るんだと思って、今のこの時代に光る？ちょっと、憤慨してる。昔だったらな、めっちゃ嬉しかったのにな。で、はい、こっちが、ルカバです。あー、プリシクかっけー、やべー、イケメンすぎる。なんかダークソウルに出てきそう。ダークソウルの DLC に出てきそうな、この感じ。いや、メルカバーさ、ずーっとこの下の立ってる、あれはな、下の座ってるあの牙みたいなのは何だったんだろうね。立ってるこっちが本体だったよね。あー、かっこいい。これで機械族って言うから笑う。機械族っていうあたりもダークソウルっぽいよね。はい。というわけでね、暴走魔法陣のメルカバー。まあ、召喚、シャドウルをね、作るために必要なので買ってみたんで。ただね、絵違いの、絵違いのね、召喚魔術どうしようかなって感じなんですよね。いや、プリシクあるんですよ。旧敵のままで。だから別にいらないんじゃないとは思ってる。そこは甘えかなとは思われる可能性はあるかもしれないけど。どうしようかな。プリシクせっかく買ったしね、昔に。それ使った方がいいんじゃないとは思うんだけど、絵違いのあれかっこいいよね。いや、欲しくはあるけど。もしね、コメントの方で、いや、そこは甘えでしょ。バクテか。そこは甘えでしょ。そういうチョコラテのように甘いこと言ってんじゃねえよ、と思う人は。いや、買ってくださいとコメントしてください。そのコメントが、10件以上あったら買います。10件以下なら買わない。このコメント稼ぎ。はい、以上です。バクテカでした。あー、召喚シャトル使いて。マジで使いたい。現実で使いたい。はい。また次の動画でお会いしましょう。っていうか、アウェイです。シークレットにしてください。はい、以上です。では、バイバイ。